マーモット村に行ってきた。はい、頑張って。じゃあ頑張れー。はい、頑張れ。オリジナルグッズの販売もあるよ。頑張ってトン、はい、頑張って頑張ってトン、頑張ってトン、3種類のマーモットがいるよ。頑張ったら頑張ったら餌やり体験もできる。頑張れるよ。頑張ってるやつに頑張れっていうのは恐縮だけれども、君は頑張って。頑張っていただかないと。で、10秒数えてみると、9、8、8、にゃが、6、5、4、3、2、1。あ、ボンボンボン。られた。お前プリンちゃん頑張れお前。あ、プリンちゃんかわいそう。お